いやー、今回45話もですね、展開が非常に多かったので、とりあえずあらすじ、何が起こったのかっていうのを重点的に話していきたいかなと思います。まずは、令和の時代に取り残されてしまった夜叉姫たちなんですけど、なんとか戦国時代へと戻らなければいけませんでした。しかし、夜叉姫たちが呼びかけるも何も返答がありませんでしたので、一度ね、日暮らしくで休息を取り、翌日改めて、夜叉姫たちが呼びかけますと、アクルがね、答えてくれていたんですが、その無理をしたのか、一度ね、笑顔を見せた後、体が木となり、光に変わって消えてしまうんだよね。これがそのキリン・オサムが妖霊星を無理やり通したのが原因だったのか、つながりがあると思われる時の風車を破壊されてしまったのがいけないのか、そもそも最初から夜叉姫を令和に連れて行き、戦国時代連れて帰ることで、消える定めだったのかわかりませんが、アクルがこの命をかけてですね、再び時空の扉を開けてくれましたので、戦国時代へと戻ることができましたよと。しかし戦国時代ではですね、時の風車から溢れたものと、その妖霊星の影響で妖怪で溢れ返っておりまして、これはそのキリン丸曰く、この世を末法末世に変えたのは夜叉姫たちの所業。すべての人間が滅べばいいと言ってたんですが、この夜叉姫たちの所業というのは、時の風車を夜叉姫たちが使ったからという話なのか、それともキリン丸が令和の時代にいれば妖霊星を破壊し尽くすことができたのに邪魔するからこんなことになったんだよという話なのか、それともですね、特に理由はないけど言ってるだけなのかもしれませんけども、とりあえずキリン丸は戦国時代の末法末世には傍観にね、徹しておりました。しかし、キリン・オサム先生はこの妖怪をね、倒していまして、これはその必要のない妖怪を退治するという意味もね、あると思うんですが、もう一つこの残政権で倒した妖怪たちの妖力か何かわかりませんが、妖霊星に眠る妖霊長を羽化させるためにね、力を与えておりましたよ。しかし、妖怪を倒すだけでは力が足りず、このままでは人類に被害が出ると。この時点でもですね、人間に対して心配をしている描写がありましたよと。そこでね、目をつけたのが、リオンの持つ吸妖魂の力の詰まったリンゴですよね。これはもともとキリン丸の容器を抑え込むために、リオンとリクが結び山から持ってきたもので、ちょっとね、急に時間経過があるんですが、キリン・オサムによってなんか眠らされていましたキリン丸に近づき、このリンゴを使おうとするんですが、それをキリン・オサムに止められてしまいます。そしてそのキリン・オサムのあなたと望むものは同じですという涙ながらの言葉と、右手のね、ぬくもりから昔の父の面影を感じ取り、リオンさんはこのキリン先生をね、信用してしまいます。右手はね、これ本物だしね。で、そしてこの二人の目的として新しく掲げたのがですね、リオンが二度と悲しまないようにする世界の構築。これが何なのかって話なんだけど、花が咲き、草木が茂り、小鳥がさえずり、動物たちが走り回る、人々が穏やかに暮らせる世を作るんだという風なね、話みたいなんですが、これをキリン先生が言ってる時のリオンさんがめちゃくちゃ暗い顔してるんだよね。で、しかもですね、このね、リオンを追いかけてきたリクが、それは違うと、リオン様が本当に望んでいることはってね、リオンの本当の望みをリクが言いかけたところで、リオンがもうあなたは必要ありませんと遮るんですよ。これあんなに協力してくれて、信頼してくれて、命をかけてくれたリクに、この言葉を投げかけるっていうのは、一体このリオンさんは今何を望んでいるのかなっていうところがね、わからなくなったというか、急にリオンさんの心が見えなくなってしまいましたというところです。そしてね、そんなリオンは、自身のね、夢のためにか、吸妖魂の力をさなぎに与えることで、妖霊長を羽化させます。で、エニシの糸のような赤い糸をね、自身とキリン・オサムにつなげていたんですが、これによりキリン・オサムはキリン丸が死んでも死なない体になったそうです。で、リクにもですね、同じようにエニシを結ぶことをキリン・オサム提案するんですが、リクは望んでいないと断ったので、強ない妖怪だと、攻撃をね、仕掛けてくるんですが、この時非常に凄まじい、威力をね、出しておりましたよと。これは前回、キリン先生、妖霊星を止めたぐらいですので、このぐらいの威力、変ではないかなというところだけど、その妖霊長と繋がったことで、さらに強い力をキリン先生得たのかもしれないなというところですね。そして、そのキリン・オサムの攻撃で、リクはね、一旦逃げていくんですが、その時の衝撃で目覚めたキリン丸はですね、妖霊長に取り込まれていきそうなリオンを救いに、異様な蝶の中へと、恐れることなく飛び込んでいくんですよね。ここ久しぶりにですね、そのキリン丸さん、父親の目をね、していたのかなと、ポイントをね、上げたかったんですが、そのリオンを助けるためにキリン・オサムへとこれ切りかかっていくもね、切り飛ばされてしまい、キリン・オサムからですね、犬の大将の言う通りにしていれば、リオンは死ななかったとか、戦いの場に連れて行かれたこと自体が、リオンは辛かったんだよとか、自分の欲ばかり優先し、全く娘のことを考えていない最低の父親だとか、精神攻撃をね、されてしまい、
非常にね、これ全部正論というか、我々もね、まあ思っていたとこではあるんだけど、さすがのキリン丸さんも涙目。表情には出ていませんでしたが、心は泣いてた。でもですね、これいつものキリン丸さんだったら、そんな話に耳を傾けることはなく、なんだどうと言って、切りかかっていたと思いますし、それが、我々の信じていたキリン丸さんのね、あるべき姿だったかなというとこなんですが、そんなキリン丸を解き伏せるどころか全く関係ない殺生丸とね、これ戦うように仕向けていくんですわな。一応その最強の妖怪との決着みたいな話はしていたんですけど、それはその妖霊星と戦うことでね、変わっていったのかなと思うし、その前に明らかに様子のおかしいリオンの状況とかですね、薬を持ったか何をされたかわかりませんけど、眠らせてきて騙したようなキリン・オサムっていうのを全て無視して、その殺生丸との戦いへと誘導させることができた、このキリン・オサムのトークスキルがね、とりあえずすごいなっていうのが、ここあります。急に聞き分けが良かったよね、ここキリン丸さん。そして、場面変わりまして、長い眠りからね、ついに目覚めました殺生丸さんなんですけど、多分、キリン・オサムに誘導されたキリン丸が近づいてくるのを感じ取ったんでしょうね。バックサイガーを抜き、すぐさま、時代樹の外へ向かっていきますと、キリン丸が現れまして、勝負を決しに来たと、言ってきますよと。ということで、再びこの二人がね、バトルし合っていく形になると思うんですが、殺生丸さんはリンにですね、そこで見ていろと、決して引くなとね、言うんですよね。これね、その時代樹の中の方が絶対に安全なのに、あえてそこにいろとこれ言ったのはですね、これもいろんな捉え方ができるんですけど、その中の一つ思ったのをね、挙げていくと、第39話で、リンはキリン丸を前に一切引かず、私が戦いますと、殺生丸の妻としての覚悟を、これ、殺生丸さんも組んでくれたのかなというところ。これはですね、その、琥珀さんも言っておりました。殺生丸様はどんな強敵にも引かないと。ならばその妻が敵が強いからと言って、ただ逃げ帰るなんてできないだろうという意志で、あの時立ちはだかっていたんだとしましたら、今回キリン丸が敵だから隠れていろなんていう言葉は、ある意味そのリンの覚悟を汚すことと同義であると、言えるかもしれないけど、どうかねっていう感じで、次回はね、キリン丸と殺生丸の、最後の戦いがね、見れるのかなという感じで、本当にこの最終決戦感がね、出てきてしまっています。はい、ヨネシャ姫第45話、キリン・オサムのあやかし征伐の話でございました。